糸田町の地名の由来はここ田切にあります。関の山一帯に降った雨水が地下水となって流出する泉で、古来から生活用水や農業用水として1300年以上にわたりこの地域の稲作を支えてきました。この地の水田を糸よきたと呼び、それが糸田となったと言われています。ランチは日本で唯一元横綱貴乃花の名前を冠することを許されたお店、相撲茶屋貴乃花さんでいただきたいと思います。ランチは日替わり定食770円をいただきました。見てください、おかずがたくさんついてますね。ハンバーグ、そうなね、太ってなんぼみたいな。そうそうそう、でもデブやけん強いってわけじゃないやん、うん、そういうこと、そういうこと、うん、大変やね、一日でかなりの量。そうよ、すごい。だけど相撲やめたらみんな痩せるん、うん、何キロぐらい太らないけんの。まあその時代によってね、うん、だけど今だと130キロ。痩せとったらやっぱダメなの、強くても。塩の花、あ、塩大会とか別だよね。痩せとても強い人もおるっちゃう。平成の今と千代の富士屋とか、うん、まあ、仙台の高菜もそうだし、高菜、もみんなちっちゃい、あそこらはちっちゃいしね、うん、まあ、今の歴史の平均体重100、多分150、うん、今はでもやっぱみんなでかいね。でかい、うん、今はちゃんこって太るった、なんかそんなイメージ、うん、まあ、うん、そうやね、というか、うん、食べるもん、何でもちゃんこだもん。タンパク質やけど、筋肉になるから。太るのはじゃあ簡単なんやそんなこと、太るの簡単、痩せる方が大変でしょ。うん、うん、そう、うん、うん、うん、そうだね。太るというか筋肉になるだけやけど。筋肉か、うん、そうや、うん、本当やね。そうだね、本当やね、そうだね。うん、いるのこれ、稽古場、この奥って当時の上り。ここか。暴力団関係者お断りってよ。誰もいないよ。おお、ここでやりよったった。ダンベルがある。無理って。無理って。ほら。おお。やばいよ。ちょっとやばいって、顔がやばい、もういいって。はい、行くよ。これすごいね。それは軽かろう。いやいや、重い重いって。5キロよ。やばい。違う違う、そこは違う、そこは違う。そうそうそう。問題になったあの、高菜岩がいいじゃないですか。うん、あれが殴られたって言って、当時に。この奥に滝があります。真ん中見てくださって。まだ奥やん。ここイノシシ絶対出るよ。
んか橋がある。石垣もあるよ。上に。すごいですね。これ古かろう、この橋は。わあ。え、これが滝？違う違う。違うよね。わ、結構上から水が。ね、誰か冷蔵庫捨てとる、焦げなところに。東芝やね。東芝やね。土源あって持ってきたんねん。あ、テレビもある。いっぱい捨てとるよ。あれでもこうだったら、軽トラだったら。どこでも捨てたらいかんねん。ほんとや。また上。あるやんか。建物があるよ。え、もしかして、廃集落とかあったんじゃない？ほら、奥に、なんかある。あそこにもズタボロがある。ねえ、ズタボロ。ほら。なあれ。小屋？わあ、こんなところに、お家がある。わあ、すごい、ここ。石碑とかも並んどる。あ、ここやん。滝これやん。あれ飛ぶよ、ここ。これ滝めっちゃ荒れてますよ。あ、弘法大師やん。あ、こっちからよく見える。うん、いけるよ。わー、ここってさ、でも普通の人来いよ。てかめっちゃ荒れてるし、うん、これ何があったの。いや、あ、でも仏様とかが、うん、でももう手前にもあるよ。もうある。あ、ほんとや。うわ、これちゃんと仕立てたらいいもんね。すごい状況になっとる。あ、でもなんか生活感がある。こう住んどったっちゃん。めちゃくちゃ荒れとる。お邪魔します。わ、すごいことになっとる。ちょっとしてあげたらいいのに。多分最高か。石州瓦がある。これさ、でもさ、うん、観光地に書くならさ、うん、綺麗にした方がいいよね。そうね。あの、そうそうそう。だって、ちょっと、ちょっとすごいです。金ちゃんなんか頭痛がしてきたらしい。意外に敏感なんやね。ナイーブや。見た目と違って。うん、私は全部カキーンと跳ねるけに、
全部金ちゃんに行ったんや。なんか石英とかも出るね。石。うん、石英じゃん。ね？やっぱ石灰質なんかな。そっか。本当これ糸田市民プールがあります。これでもだいぶ前にもあもうなくなってるソーラーパネル。何分ぐらい歩くの？マジ？そげ歩かせんで。どっち？まあ一応道にもなっとるけど、うん。昨日の彩り台と全然違うね。今日は過酷よ、ちょっと。わあ、すごい、ほら、山水が。うん。なんかさ、でもさ、昔の牛乳瓶とか落ちとる、ほら。さっき外資もあったし。昔なんかあった、ほら茶碗とかもあるよ。かけら。え、この辺ってなんかあったの？ほらないよね、そこ。ほらな。これほら。今日大丈夫って穴に入る人おるやん。ね、穴があったらいるよ。外資もあるよ。電気が通っとったってこと？そんなこと？だけどさ、電線ないよね。ここね。なんで外資が落ちとっちゃら、ちょこちょこ。ほら、いっぱい外資、ね、失礼しました。めっちゃ外資あるんですけど、ほら。ここ、見て。ね？これ。外資よ、全部。だけど。え、昔なんか、炭鉱関連とかなんか施設があったとか？だけど、だから木柱とか電柱とかな。いや、電柱だけど、ほら、外資だらけって、ここもう全部、全部外資だよ、これ。え、絶対そうだって。なんかあったとよ。じゃないと、こんなんいっぱい落ちてないもん。そうね。うん。森外が通った道ってよ。水汲み場もあるよ。お地蔵様と、貯水と長政が通った道ってよ、結構有名な人たちが通ったっちゃね。お姉さんとね。うん。本当や、うん。すごいの見つけた、薬の瓶。ねえ、ほら、昔の薬の瓶。それ最近のじゃない、瓶、瓶だね。うん。違うって、これ昔の薬の瓶や。ねえ、なんでさ、ここさ、いろんなもんが落ちとうの？集落あったとかいな。ラッキー。あ、靴まである。これはでも今時のでしょう。どうしたんかいな。どっかへ首つとんだ。え、ちょっとキャロット言うよ。なんかあったっちゃない。結構いろんなもん落ちてるよね、この道。真向かいにあった あれです。飯塚と、飯塚市と糸田町のここ今境ってことね。うん。これ3番。いや、1かよ。1番でしょ。1番、ここで1番です。これで行くと。え、どこね。てっぺん？どこ？え、わからん。これあれやん。猿の腰掛けやない？これ。ヤフオクで売れるやつ。てか国境石が見つけきらん。多分この奥にあるっちゃんね。どこやろか。
竹がすごくてさ、めちゃくちゃ分かりにくいね。ああ、びっくりした。こっちがびっくりした。イボリおった。イボリ、ちょっと待って。え、本当にあっとる？見つからん。この辺にあるはずなのに、国境石が見つかりません。だって、だれ、ちょっと待って、あ、あった、なんか小さいね。それ分かりにくかろう。やった、あ、お、ありました。福岡県、あ、あった、あった、疲れたね。うん、やっぱそう、分かりにくいわ。分からん、焦げだと見えんもん、下から。これ本当昔のもんね。本当ちゃんと釘がバチバチ打った。うん、すごい、焦げたところに見えなくなってるもんね。うん、いや、これ普通の人探せんけん。よかった、よかった、よかったね。こっちの、こっちが取れる。すごい、向こう行かれたけど、もう取れん。あっちもさっきのさ、やっぱ高いのが立派やったね。立派立派。うん、あれは本当にエカティーな。セブンイレブンが、ね、新しい、とても便利になったと思います。この辺りの住宅地か。そう、うん、住宅地になってね。商店街とかがないね。うん、ですよ。え、何分おきに電車来るの？平地区1時間に1本やね、基本的に。ほら、1時間に1本か。ご当地行くやつもこっちに。ミスターマックスがスポンサー、
本当や。うん。うん。うん。いいやん。ここのさ、このまたベンチがいいね。そう、これがいい。これ。うん、昔いつから使っとっちゃろう。そうや。あのスピーカーも古いよ。ね。いやー、単線やん、単線。いいね。わー、景色いい。あ、これめっちゃ美味しそう。これ、アイスコーヒーも どこで飲める生に、中いいのかな、中行っちゃおうか、行っちゃおうか、ひのあさん、うん、僕たちの思い出の揚げパンがある人なので、と、たい焼き、たい焼きね、うん、すごくたい焼きも美味しい、もう外にまで美味しい匂いがさ、ね、して、いろいろなここお店やられてたんですけど、うん、もう皆さん、ほんとあれしますね。たい焼きってほら結構ね、うん、今ないじゃないですか。昔はね、うん、ね、そうそうそう、あったよね。え、お母さんはずっと糸田ですか。いや、私はですね、うん、ここ27年います、ここに。その前は、その前は、私、いろいろ小倉とかですね、あったんですけど、嫁に来て、この、うん、糸田っつうとこに来たんですけど、ええ、ここは前違うお店やったんですよ、はい、雑貨屋さんで、うん、この方が亡くなられて、いろいろお店になったんですけど、うん、ここはやっぱ成功、タイヤ屋さん成功、成功ですよ、美味しそうやもん、うん、もうね、なかなかね、タイヤ屋とかいうのほら、うん、販売には来るけど美味しくないんですよ。あ、結構まずい、うん、うちの娘がね、うん、結構口が怒っとる。ここも美味しいって。本当楽しみ。ずっと田川ですか。そうですね。ずっとこっち側。糸田。いや、神奈川の方です。あ、神奈川の方。若いですよ。20代。いや、違います。今は17歳。17歳。いや、そうよね。20代に行ったけど。なんかお店の名前は兄弟のイニシャルかなんかでしょ。あ、そうです。そうですよね。ちゃんと読んできましたよ。うん、17歳って高校。いやいや、高校で行くと3年とかもね。ね、わ、すごい。え、でもやってるね。うん。これ若い世代がイケメンすぎてね、イケメンやね、ほんとやね、うちの息子がここまで綺麗かったらいいんだけど、うん、服が過敏でね、これすごいんですよ、なんか言ってください。いつもね、うちの娘の言うのね、どう違うんだろうって。娘はね、これをね、大きくしたバージョンなんで、うん、こっちですか、何歳ですか、お名前は、はい、お名前は何ですか。怖いって、怖いって、ちょっと恥ずかしいんだよ、おじさん怖いって、若い方がいい。ちょっと恥ずかしいな。でもお値段も良心的な値段ですよ。ですね、うん、カスタード、カスタードと、うん、何だったっけ、ダブルで入って、ホイップがそうダブルでの揚げパンです。懐かしい揚げパンね、結構ボリュームあるよ、すごいね、結構ある。これかなりクリームもたくさん入ってますね、うん、てか私はお兄ちゃんがイケメンなのが気になる。うん。これは絶対美味しいよ。どうですか、ま、これだから半々入ってるってことでしょ。そう、ホイップと、うん、カスタードとね、カスタードと両方、うん、甘い、甘い、うん、甘いけどそんなに、うん、そんなに甘いっていうことじゃない。でも疲れた後ってさ、美味しい、甘いのいいでしょ、山登ったからうまい、そうね、本当に、うん、今日は揚げパンとか久しぶりや、久しぶり、もう小学生思い出しました。食べたね、ボコボコめっちゃ美味しい、ね、うまい、この甘さがめちゃくちゃ美味しい、うん、美味しいです、うん、ゆくちゃん美味しいです、美味しいよね、ゆくちゃんもね、うん、
ちょっと物は言わんですけど、ちょっとシャイなんですよね。僕と一緒だ。うそ。もの喋るの。うま。めっちゃ美味しい。うま。うまい。美味しいね。うん。美味しいこれ。待って、ポテトもうちょっとしたらできるけど、ちょっと待ってて、ね、まあ、ちょっと座り、リクさん。イケメンからいや、俺はイケメンじゃない。いや、俺じゃなくて、あっち。イケメンのお友達もイケメンですよ。名前何でしたっけ。持ち丸リクです。リクくん、リク、違う、お兄ちゃんの名前違う。お兄ちゃんのリクで、いや、違います。違うでしょ。リクで、キロ、キロです。キロ、やっぱキロ、キロくんとリクくんね。え、平成ここにいるとこだから。え、平成何年生まれ。平成18。18、リクすごいな。今みんな名前も喋っとるね。喋っとる。キラキラもいいとこだな、うん、すごいね。よかったね、スワビス、ありがとうございます。まだ美味しかったです。今度冗談抜きで明後日帰るんです、名古屋に。お、そうなの。このために、うん、今日糸田に、糸田に来たんだけど。そう、ほんでまた2ヶ月後にまた来ると。あ、そうなの。そういう福岡お気に入り。そういうこと。筑豊好きよ。そうなの。この間ご当地歩かしたよ。そうそうそう、ご当地、そうそう、好きだから。そういうところ街歩き、うん、ディープな街をいろんなとこ行くっていうのが僕は好きで。タガは楽しいね。タガは楽しいやから。うん、そう、あさって俺がいるから。ちゃんと言って、なんか言うね。聞いとる。聞いとる。糸田の観光名所よ、ここは。17歳、うん、僕65歳。もう言わんほうがいいよ。いや、ほんといいね、こういうところ、ね、美味しかったです。ぜひ糸田に来たら言ってください。本当若い世代がね、これから頑張っていかなきゃ ね、うん、おじさんはもういい。ごちそうさまでした。ありがとうございます。頑張れね。ありがとうね。はい。